天然舞茸を焼きます。そっちは何作ってますか？味噌汁。アラを使って。見た目はいいんだけど味はどうなんだろう。いい感じに焼けてますなぁ。そうそうね。今日は風上でも結構気温が高いからいけるんじゃない？うん。体をこうやってひっくり返しながらこっちこっちってやってれば。うん。釣りも楽しいけど、焚き火があるとないと全然違うよね。何が取れるの全然違うね。焚き火がなかったらただ寒いだけだよ。もう寝ようって言ってる。熊も見てるかな。気づいてるかな。